マスダ劇場でも楽しかっただろう。開催杯負け、敗日にロッテ、ひどい試合だった。今年も開幕したな。打てない守れないでどうするん。最低、作戦がないや。打ち勝てると思ってるんだ。向こうのシフトは大体ハマってるね。運采配クソすぎたね。これを月のせいにしたらいかん。全てはやることやってないし、能人と選手が悪いわ。ミスばっかだったもんな。この試合ハムに負け越し、今年は5位だな。何だよこの試合、選手も悪いけどベンチワークにも問題あり。ペナントレースの始まりを確信した一戦だったわ。昨日の仕返しされちゃったね。石橋の疫病がみっぷりがすげえ。ハムは弱いけどいい球団になったな。相変わらずのロッテっぷり全開だな。ことよろですわ。しゃあない、切り替えてい、蹴るわけないやろ。お笑い逆転ブリブリ負け。ポランコは運が悪かった。負けたのはそれより前の問題や。まあ全体的な内容は勝ってるから俺はあんま心配してない。ハムに表ローテで負け越したらどこに勝つの。はい、負け。今年も増田でこんな試合いっぱい見るんだろうな。ご視聴ありがとうございました。